勝負だビルス様。オラが勝ったら地球を破壊しないでくれよな。いいだろう。でもこの宇宙には破壊神の僕より強いものなど存在しない。サイヤ人だよな。ええ、本当にうまくいったんでしょうか。僕には父さんの気を全く感じられないんですけど。それでいいんですよ。神の放つ気は普通の人間には感じることができないんですから。よし、じゃあいっか。いいね、らしくなってきたじゃないか。ここからが本当の神と神の戦いだ。そうこなくちゃ、オラの本気もまだまだこんなもんじゃねえぞ。あれってただのサイヤ人だよな。ええ、本当にうまくいったんでしょうか。僕には父さんの気を全く感じられないんですけど。それでいいんですよ。神の花。あれってただのサイヤ人だよな。ええ、本当にうまくいったんでしょうか。僕には父さんの気を全く感じられないんですけど。それでいいんですよ。神の放つ気は普通の人間には感じることができないんですから。こっちだよ。いいね、らしくなってきたじゃないか。ここからが本当の神と神の戦いだ。そうこなくちゃ、オラの本気もまだまだこんなもんじゃねえぞ。また上に行けぞ。あんまりじゃねえかビルス様、まだ全力出してねえだろ。バレたか。でもよ、勝った気するぜ。ビルス様くれ強くなっちまうと、全力でやれる相手なんかそういなくなっちまうもんな。そ
これって。おしゃべりはそこまでだ。君にはわからんさ。ベジータ、悪いがオーラが生かしてもらう。チッ、勝手にしろ。私はね、あなたに少し感謝しているんですよ。感謝？気持ち悪いこと言うなよ。初めて努力したのも、あなたへの復讐心が何よりも勝っていたからこそです。ただですね、私がどんな思いで努力というものをさせられたのか、この私にとってそれがどれほどの屈辱にまみれた行為だったか、あなたわかりますか？くっちゃべってねえで早くよ。拝啓孫悟空様、感謝を込めて殺して差し上げます。少し黙りましょうか。やっぱおめえなんか隠してんな。よくわかりましたね。でもあなたもでしょ。お手芸めいっぺいやろうぜ。もう奥の手はなしにしよう。さあ次はおめえの番だ。持ってつけねえで早く見せてみろよ、特訓の成果ってやつをさ。では、馬鹿正直なあなたに敬意を込めて、こちらも筒に隠さずステップアップするとしましょうかね。私のさらなる進化を。金色は単純すぎるかと思いましたが、分かりやすくてよかったようですね。安っぽいネーミングですが、ゴールデンフリーザ、ここでも言っておきましょうか。ゴールデンフリーザ。孫悟空様、さようなら。本意ではありませんが、あなたを一瞬で殺してしまうかもしれません。ですから先にお別れを言っておいたんですよ。おめえのそういうところを腹立つ。今回ばかりはそうなっちまうかもしんねえ。あなたには落ちていただきましょう。記憶の底までね。やれやれ、負けるか。いたな、行くぞ。邪魔ですね。さあ選手交代だ。
行くぞ。おい、少し黙りましょうか。やっぱおめえなんか隠してんな。よくわかりましたね。でもあなたもでしょ。お手芸めいっぺいやろうぜ。もう奥の手はなしにしよう。いや、入れ直さねえと。うわー、違う。おめえの叩き方勉強になったぞ。さあ次はおめえの番だ。持ってつこねえで早く見せてみろよ、特訓の成果ってやつをさ。ではバカ正直なあなたに敬意を込めて、こちらも質に隠さずステップアップするとしましょうかね。お見せしましょう、私のさらなる進化を。金色は単純すぎるかと思いましたが、分かりやすくてよかったようですね。安っぽいネーミングですが、ゴールデンフリーザとでも言っておきましょうか。ゴールデンフリーザ、孫悟空さん、さようなら。ポインではありませんが、あなたを一瞬で殺してしまうかもしれません。ですから先にお別れを言っておいたんですよ。おめえのそういうところ腹立つけど、そうなっちまうかもしれない。ふっふっふっ、バタン。そんなバカな。お前たちもね。すみませんでした。さっきは俺、いきなり悟空さんに殴りかかるなんて。もういいって、気にすんな。敵はどんなやつなんだ？やつは孫悟空と名乗りました。何？オラ？黒い服をまとったそいつを、俺たちは悟空ブラックと呼んでいました。奴は地球に現れたその日、俺たちに向けてこう言ったんです。
これから正義のために地球人を全滅させると。それから1年戦ってきましたが、もうほとんど地上に人間は残っていません。母さんも俺がこの時代に来る直前に。そう、未来の私からのノートにこう書いてあるわ。あんたたちと一緒に戻ってきてほしいって。この俺に未来のカカロットを倒せと言うんだな。オラじゃねえよ、オラのそっくりさん倒すんだ。タンクス、ちょっとだけ手汗だ。ブラックっちゅうやつの強さの基準を知っておきてえかな。わかりました。いきなりスーパーサイヤ人2か。じゃあ俺も。うわースーパーサイヤ人3、これならどうだ。すごい、さすが悟空さんだ。なら俺の方もマックスでいきます。ああ、めいっぺの力で来い。ブラック、トランクス、こんなところに。